今日のレースどのように走ろうと思われてたんですの？そうですね、小笠原さんが全面的に任せてくれたんで、あとはもうタイミング見て、はい、ワンツー決められるような形で、できてよかったと思います。はい、久米選手が先行しているところ、矢口選手が居粘りしたときはどう見てましたかしら？まあ、前のレースも藤田君がそんな感じのレースだったんで、まあ、それもあるのかなと思ってちょっと考えてはいたんですけど、そこをしっかりラインワンツー決まって、この今日のバンクかなり風も強いございましたが、いかがだったかしら？顔見せの時はやっぱりちょっと風が気になったんですけど、レース中はあんまり気になりませんでした。今回祭は初日も1着、そして最終日も1着と締めくくられましたわ。そうですね、あ、まあ、よかったです。やはりこの1着が多いというのはまた次走につながりますわね。そうですね、また次のレース頑張りたいと思います。応援してくださったお客様に一言お願いいたしますわ。はい、コーチはいつもいい成績残して帰れます。また次来た時にも頑張りたいと思います。また応援よろしくお願いします。拍手をお願いいたしますわ。それでは最後にですね、佐々木選手、去年から12キロも減量されてますますイケメンなんですの。それに引き換え私ますますちょっとぽっちゃりされちゃう感じになっちゃってて、ちょっぴりその減量女性でも真似できそうなところ教えていただけるかしら？そうですね、まあ、朝昼は、まあ、普通に食べても大丈夫だと思うんですけど、夜を、野菜中心に、あと鶏肉と食べれば多少痩せると思います。はい、本当ですの？じゃあやっぱり炭水化物を抜くっていうことかしら？夜は、夜はそうですね、食べてません。はい、そうなんですのね。じゃあ佐々木選手、次来た時は私スレンダーな感じになってると思うわ。頑張ってください。はい、笑顔が素敵だわ。拍手をお願いするわ。佐々木雄一選手でしたわ。